ハロルド残機ゼロ始めましょうか。勇者。そこはハロルドにしようよ。ねえ、タイトルがハロルド残機ゼロなんだからさ、ここもハロルドにしとこう。死んでしまうとは情けない。目覚めよ、選ばれし勇者よ。うん、よかった、生き返りましたね。右上の数字がどんどん減ってってるのは大丈夫なのかな。僕は大丈夫か。まあ蘇生後は大体ぼーっとしているが、今回の死因は何だったんだ。心臓発作ですね。急に倒れたから体の問題だとは思ってましたが、病気とかではないみたいなので、おそらく生活習慣病が要因ですね。え、そんな理由？確か健康診断で引っかかってたな。だからあれほど脂っこいもの控えてくださいって、リアルだな、なんか。好きなもの食べたいな。しばらく禁止です。ほら、マーシャもこんな顔になってるじゃないか。怒ってる。ごめん、マーシャ。ねえ、私が何を考えてるかわかる？もう死なないでよね。あ、もちろん。ありがとな、俺のこと心配して怒ってくれてんだよな。イス様、これで10回目。神殿の方から蘇生魔法の限界が来たと通達がありました。神殿の方で対処するそうですが、まだ蘇生が可能になるまで時間がかかるそうですよ。残機ゼロってこと？まあ簡単に言うとそうです。今死亡したら本当に死んでしまうので、くれぐれも気をつけてくださいね。あれ、そんなことよりも右上の数字がどんどん、あ、やっと動けるようになった。ねえ、動けるようになるまで1分かかったんだけどさ。なんだこれ、ルキウスが HP すげえ多いんだな。変わってるな。あ、レベルはでも23。ん？なんでテレーゼの HP こんな少ねえんだ、戦士なのに。なんか面白いな。いい感じの剣、いい感じの。待って、ルキウスの攻撃力おかしくねえか。なんで？こいつ僧侶だよね。攻撃やばくね？なんか戦士みたいなパラメータしてんだけど。どういうことや？まあ、マーシャは確かにマーシャっぽいよな。その魔法力が高くて HP が少なくて、まあ、それにしても少なすぎだなって感じではあるが。ペアリング、いや強くない？ハロルド誰とのペアリング？ハロルドとマーシャのお揃いの指輪。マーシャつけてない。マーシャつけてねえぞ、お前なあ。お前浮気されてんぞ多分。ユース様、これで10回目ですよ。あ、同じこと言ってんな。ちょっと待って、これ言ってる間にさ、もう時間がどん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 減ってってるんだけど大丈夫か。今回も無事に蘇生できたようで何よりです。ここは城下町の教会ですよ。ユース様が亡くなられた後、お仲間がこちらに運んでくらっしゃる。ちょっと待って、セーブしてもいいものなんだろうか。これさ、タイムリミットがあるってことはだよ、次からは多分会話とか全部すっ飛ばして、でそこでセーブした方がいいと思うんだよね。これ1回目は、まあ、死に戻りするっていう前提で。え、あー、もういきなりね。早速なんだな。はい、どういうゲームかよーく分かりました。はい、ここ連打、決定キー連打してください。まずは速攻でここの茶番を終わらせて、これね、決定キー連打してても絶対に30秒はかかる。30、これ25秒はかかると。でここでセーブする、これがこれ最短だから。でこっからはどうなるかはわからないけど、まあセーブ1回したんで死に戻り簡単になったんでね。ハロルドって名前もちゃんと入れたんでね。いらっしゃい。経験値アップドリンクだって、すげえの売ってんな。で1000ゴールドしかないから、でも無駄なものは買えない。おや、勇者様じゃないか。魔王討伐頑張ってくれてありがとうね。アメちゃん犬かい。うちの孫もね、魔王城の方からやってくる危ない魔物を倒すために頑張っているの。ハロルド、ちょっとね、おばあさんの話長すぎだろ。おい、右上の数字は今どんだけ減った？ちょっと待って、7分7秒。おい、2分も付き合わされて時間ねえんだけど。ちょっと待って、あのババア、特に何もない。話しすぎだろ、ここ入れないのか。まあまあまあ、でもさ、何これ、時間短縮術式、蘇生可能になるまでの時間を1分減らす。何その蘇生可能になるまでの時間ってなんだ。あとなんかいろいろ持ってるぞ俺、最初から売却アイテム。じゃあ時間短縮どうのこうのってなんだ。蘇生まで1分ってなんだ。まだちょっとこのゲームのことをまだ理解できていないからよくわからない。あら、ユサ様いらっしゃいませ。こちらは英雄ジークスキールのお家です。さっきの魔王討伐作戦で亡くなられたと伺っていますが、遺体は戻ってきておりませんので生きていてほしいという。てかさ、そいつを生き返らせるんじゃねえの。そいつを生き返らせるためには時間がかかるんだけど、その時間をこれで1分減らすんじゃねえのか。どうせジークフリード復活させて、そいつでもなんか他力本願だな。魔王を倒すのにジークフリードの手を借りなきゃいけないってことか。俺たちで倒すんじゃなく絶対に落ちるだろこれ。まあどうせもう時間もあんまないし落ちてもいいけどね。これ特にも何もないって出るってことはさ、絶対何かがある樽もあるってこと。はーい、これ覚えとかないとダメだぞ。マジックオータがあそこにある、これ重要だからな。次からは最短で取りに行くからな。ここ薬草とマジックオータがあります、これ重要ですから。でここはなくて、左上と右下って覚えておけ。
な、今回は次の来世のお礼用にこれ使ってるだけだから、これさ一泊とかしたらさめちゃくちゃ時間なくなんじゃねえのかな。3分50秒ぐらいだったよね今。3分もなくなってる。もう無理じゃねえか。めちゃくちゃ時間なくなってんだけど。一泊三、まあこれ死のう。で、ここの樽とかはポーションがあるのね。これも覚えておこうね、来世のために。で、道中ジークフリードみたいなやつと絶対出会うんだよ俺は。で、その時に蘇生させるんだよジークフリード。その時のこの時間短縮術でジークフリードが復活する時間を少しでも。スライムジェルってなんだ。あそこの樽は調べたな。ここ何これ。あーもうせっかく、じゃああそこまで全部やってセーブするか。でスライムジェル取るでしょ。でここまでやってセーブで、まだあと9分もあるから。ゴミ箱、お高くない、何これ。まあでもこういうの買えるんだここでも。自販機みたいな扱いってこと。でババアの話は絶対に聞いちゃダメで、であとこれは何。ポッポッポ勇者様よ、己の力を過信すれば大事なものを失いますぞ。己の強い相手をするのならば魔法やポーションなどで能力を底上げすることが大切ですぞ。チュートリアルジジイだった。まあでもいいこと言ってくれたな。あ、ちょっとやばい、これ絶対落ちるよこれ。次元の狭間気をつけろ。なんだあれは。はっはぁ、困ったな。みんなになんて説明しよう、特にマーシャには。やっぱり黙っておいた方がいいか。ハルトさんどうされたんですか。いや、なんでもないけど。お、何隠してんだおい。マーシャに隠し事がおい、この野郎。たださ、マーシャはマーシャでさ、俺に隠し事絶対あるよな。お前なんかそんな怒った顔してるけどさ、お前だって俺の指輪どうなってんだよおい、ペアリング。装備してねえじゃねえか、お前どこにやったんだよ、俺のペアリングよ。で、装備ができるやつが、ぼちぼちいるな。盾とかは買ってもいいんじゃねえか。盾は買ってもいい気がするな。これ買おう。で、いい服は、接触者のローブって、多分、そうだよね、魔法防御も上がるから、これは、そういう単純な問題ではない。この盾か、だけかな、買うとしたら。他はなんか、微妙な気がする。で、時間短縮術式、ここに回ると。いい感じだな、今のところな。これ、セーブして、理覚してもいいんじゃないか。さあ、そんで、上に行くと、そうだよね、 お城が王女様のお部屋。いつも入るのはご遠慮ください。ってことは入ったら死ぬのか。この辺とか、お、魔術師討伐作戦報告書だって。魔法と、呪具によって と対象者の呪い心身を損傷させ命を奪う凶悪な魔術師。100年前に逃したとされる魔術師の子孫が城下町の東方に隠れ住んでいるとの情報を受け、乗り込んだ討伐隊が呪いの痕跡を確認し、幼い子供を含め呪術師の一家を討伐捕獲した。捕獲した者も取り調べの後処刑。今のところ生き残りの状態は情報はない。なお魔術師の資料については、禁書庫にて厳重に保管することとする。日付は15年ほど前になっている。ほう、マシャなんかさ、俺に隠し事ないか。お前の家系についてちょっと聞きたいんだけどさ。勇者の剣、初代勇者トールが残した勇者の剣は生前の彼の手によって世界一の近くに岩に突き立てられました。それからその勇者の剣を抜いた者は勇者の強大な力が継承されることになりました。邪神を打ち払ったアレックス、復活した魔王を討伐したクロード、魔術師による人類滅亡の呪いを払ったエリオット、世界が危機に瀕したとき、勇者の剣を抜く者が現れ、世界を救済してきたのです。王子様はお気の毒です。亡くなられた英雄様と婚約の約束をならさっていましたから、魔王さえ復活しなければ今頃は。特に何もない。時間短縮術式！こんなところにもあるのか。いろいろと分かってきたな。1年前、王国軍と英雄殿が魔王軍勢に総攻撃を仕掛けたのが惨敗だった。英雄殿が命を懸けて俺たちを逃してくれなければ今頃この国は滅んでいただろうな。あの件で改めて魔王ってのは勇者にしか倒せないものだと民心見て分かった。頼むぜ勇者殿、魔王を倒してくれ。そのジークフリードってやつが多分復活するんだよな。で術式が今3つあるから3分も減らすことができる。そして入っちゃう、うん、
誰も入らないように見張りの兵士に言っといたはずよ。いや入るなと言われてないから。おいハロルド、ご遠慮くださいはやめろの柔らかい表現だろうが。え、そうなの？はっきり言ってくれればいいのに。申し訳ございません王女殿下、止めるまもなく入ってしまいましたからね。それで私に何か用かしら。いや王子様の部屋がどんな感じか見たかっただけです。ああ、このバカ、すいませんすいません。まあいいわ、王子様の気候には私も慣れてるから。というかマーシャ、ハロルドがおかしなことしようとするといつも止めてくれてただろ。なんで今回は止めてくれなかったんだ。え、ああそうだったね。マーシャ、やっぱりどっか具合が悪いのか。うん大丈夫、そうか、無理はしないようにな。なんかマーシャ、調べたら怒られそうだからやめておこう。でもここの本棚は調べちゃおう。ダメか。王子様は何をしてるんですか。何を。防衛戦では兵士さんたちが今も命がけで戦ってますよね。俺の記憶では王子様は王国でも5本の指に入る実力者だったはずですけど、どうして戦わずにずっと部屋で休まれているんですか。おいハロード、王子様は婚約者を亡くされているんだぞ。もう少し言い方ってものが、大切な人を亡くしているのも自分が死ぬかもしれないのもみんな同じですよ。それでもみんな戦ってます。のんでりのんでりだなこのハロルド。いやでもなハロルド、言いたいことはわかるが、人には人の限界があるというか、みんなそうしているからって他人に強要するのは酷なことだぞ。あ、そうですよね、すいません。申し訳ございません王女殿下、ですが無礼を承知で申し上げます。彼の言う通りあなたは甘えているだけだ。以前のあなたならば傷ついてもまだ立ち上がって戦い抜いた。今あなたがやるべきことは果たして悲しみに暮れることでしょうか。大切なものを一人失った程度で剣を折られてしまうような弱い剣士でしたか。ジークスキールもきっとそう言います。ジークスキールな、なんかジークフリードって俺読んでたな。みんな私を気遣って強く言う者がいなかったから甘えてしまっていた。こんなことでは彼に怒られてしまうわね。ありがとう、あなたたちのおかげで目が覚めた。私も戦場に戻るわ。あ、このイベントこなしとかないとダメっぽいな後々。あ、でいなくなったから調べれるとかではないのか。え、このイベント絶対やっとかないとなんか後々関わってきそう。でそれはそうと、もう残り3分しか時間がなくて、一応王様に話しかけとくか。王子様どうか魔を倒してください。おー王子様、魔を倒すの旅は順調ですかな。軍も英雄も倒せなかった魔王、王子様なら倒せると信じておりますぞ。王子様どうかこの世界をお救いください。ここは寄る必要ないな、王子様のイベントだけだね寄るとしたらね。であとは王子様魔を倒す頑張ってね。だいたいやったかな。いくらで売れるかとかも確認しよう。150、2500、ドラゴン乗るかめっちゃ高え。で経験値アップドリンクとかハイマジックウォーター、まあ経験値アップドリンクは欲しいけどな。これじゃあ1個買ってどんなもんなのか、もう今飲んじゃっていいのかな。おお、これ歩数だったとしたら今ちょっと飲んだのどうだったんだろう。外に出ます。はい、え、こんなに世界広がっててあと3分、無理すぎるそれは無理すぎる。え、お疲れ様です。勇者様、こちら魔王軍勢を食い止める防衛戦の本拠地です。勇者様が魔王城近辺の凶悪な魔物を倒しながら進んでいると言っても、魔物は新しく湧いて出てきてしまいますから、魔物をできる限り増やさないように倒し続けているんです。あのこれ絶対もう無理だ、一周目じゃ。勇者様、僕はあなたに何かしたっけ。覚えてないの、ハロルドのことをバカにしたからあなたがキレてボコボコにしたい人なんこいつ、これハロルドだから正確に何がありって感じがするけど、ハロルドさんもしかして記憶が曖昧なんですか。蘇生の副作用のようなものでしょうか。あまり死なない方がいいのかもしれません。そもそも生き返ると分かっていても仲間が死ぬのはいい気分ではないからな。君はどうせ生き返るからとは無茶をしたばかりだが、もっと自分のことを大事にしてくれ。うん、気をつけるね。でもさ、なんかこの勇者、ハロルドの感じからしてさ、なんかもう過去の記憶はなくて人格はもうなんか違うんじゃねえかっていうことをみんなに隠しているんじゃねえか。とりあえずさ、1周目でもうこれクリア不可能だから笑物調べてみたら特に何もありませんでした。でも絶対なんかあるだろう。寝床らしい場所から話し声が聞こえる。物って倒しても倒しても湧いてくるよな。もう嫌なっちまうよ。元凶の魔王が亡くならないとどうしようもないんだろう。ああ、きっと死ぬまで戦うしかないんだろうな。勇者様、早く魔王を倒してくんねえかな。どうだろうな、俺は未だにあれが勇者だなんて信じられないけど。それな、だってあの勇者、まるで魔物を見るのも初めてみたいな戦い方だもんな。まあ元はただの村人だって話だし仕方ないとは思うけどよ、宝の無事がするかは拭えないよな。ああ、俺が勇者の剣を抜いちゃったからってこと。ああ、そういうことだね。岩から引き抜いた、あの村人、元村人の俺がたまたま、え、記憶、クソ、どいつもこいつもバカにしやがって。それで俺だって自分の戦い方がみっともねえと思うさ。でもしょうがねえだろ、こっちだって死ぬかもしれない恐怖でこらえて戦ってんだぞ。こんなきついの分かってたら憧れたりなんかしなかったっつーの。ああ、ほんとなんで俺が勇者なんだろうな。まあ頑張るしかねえよな。ハロさんどうかされました。いや、なんでもない。
ね、これさ、記憶をさ、回収して回らないとさ、多分さ、トゥルーエンドに行けないみたいな、そういうのが見えてきたな。で、ここは記憶があるだけで何もないのか。で、記憶がまたあるぞ。あ、いやー、強すぎる。待って、これ、あ、でもワンパンで倒せる。そして経験値アップが切れてる。歩数で切れるんだ、やっぱ迷いの森だと。ハイポーション拾った。うわ、これしんどそう。アイマジクォーター拾った。強化ポーション、こんなところでのんびりしてる暇あるの？まあまあまあ、しゃ、マウトバスのために力を高めることも必要なんだろう。っていうか、時間がもうあと20秒しかなくてですね。ただこの辺の敵の強さも調査しておこう。多分、時間に押されて焦って、多分こうやって決定機連打して、あ、でも決定機連打で結構倒せちゃうんだな。弱体化ポーションとかも落ちててダメージは受けないんだけど混乱する。なるほどなるほど。経験値は1000ぐらい手に入って、で次の経験値まで、あ、結構早い段階でレベルも上がる。なるほど。あの右上の数字が切れなくなったんですけど、これは一旦道を覚えよっか。あるんですよね。はっは、うおい、最悪だ。こんなの怪我したら痛いし、魔物を切った感触も血の匂いや熱さも気持ち悪い。憧れと現実は全然違えじゃねえか。ハルドさんどうされました？いや、なんでもない。ちょっとハルドの人間像が見えてきたな。なるほどな。本当はなんだろう、まあ思ってたのと違ったって感じか。やっぱ元村人だからさ、こんな感じ、こんなんじゃだとは思ってなかったみたいな、そういうことなんだろうな。で、マーシャがなんでこんなメンチ切ってんのか未だにずっと分かんないんだけど、あ、ここで抜けれるんだ。なるほど。まあ今ので迷いの森の道もある程度覚えた。はあ、すごいな。これが勇者の力か。運動音痴の俺でもこんなに動けるなんてな。これならどんな魔物だって倒すような気がするぞ。ハロルド？ねえ、ハロルドだったら、ん、ああ、ごめん、なんか用か。テレーズが休憩できる場所を知ってるから少し休もうって。分かった。ハロルドさんどうかされましたか？いや、なんでもない。この塔は入れない。おいおい、ハロルド、その塔はレベルアップにはなるが罠も多くて危険だからもう行かないって決めただろ。忘れたのか？ああ、そうだったな。ハロルドさん、あなた壁に挟まれてペシャンコになったんですからね。しかしあんな状態でも蘇生できるとは勇者はすごいですね。すごいのは蘇生魔法の方だと思う。確かに蘇生できるのが勇者だけとはいえ、あの魔法はすごいよな。確認だけど君たちは死んだら死ぬんだよな。当たり前だろ、蘇生は勇者の特権だぞ。じゃあ君たちはどうして僕と一緒に魔王討伐に向かうんだ？私たちは勇者の力には遠く及ばない。死んだら生き返らない、むしろ足手まといだ。しかしだからといって君がたった一人で背負う必要はないだろ。私たちも魔王が出されることを願っていますからね。勇者といえどあなただって一人でできないこともたくさんあるでしょ。私たちはあなたの力になりたくて共に歩んでいるんですよ。そうか。なんだ、いつものハロルドらしくないな。なんかありましたか？いや、なんでもない。早く魔王を倒しに行こうぜ。そしたら南の方まだ全然行けてない場所が多いから、で敵ワンパンで全部倒れるから全然大したことないんだけど、これなんか絶対神殿に向かう森、絶対さ、右上の数字もそうだし敵の弱さもそうだし、ん、紙の切れ端、なんだこの落書き、いや暗号か、古代語とも違う不思議な文字。そっか、誰も読めないのか。なんだろうな。おい、ハルド、まあ、それ何なんだ。お前読めるんだろ。仲間に蘇生の秘密を話すなと日本語で書かれている。ほうほう、仲間に蘇生の秘密を。なんだ蘇生の秘密って。おい、まああれだろ、だから別人格ってことだろ。なんか蘇るんだけど、そういうことか。ハロルド残機ゼロ。本当は二人きりで話したいってこと。何、あなた、な、何言って。答えなさい。あなたはハロルドじゃない。やっぱりマーシャには話しておかないとだよな。実はいた、胸が、なんて。他人に秘密を話すことはできない。いや、なんでもない。話そうとすると死んでしまう心臓発作でな。そうやってマーシャに秘密を話そうとしたハロルドが死んだ。そして新しいハロルドが生まれてきたのが俺だ。さっき経験値もらえなかったんだけど。おや、勇者様、どうかされましたか？蘇生魔法の上限回数を増やす儀式は成功しましたよ。ただ、あまり何度も死なないでくださいね。儀式に使う素材を手に入れるのも苦労するので、あなたには期待していますよ。君がテレーズか？大神官から聖騎士団で一番力のある人を仲間として紹介されたんだけど。
ああ、そうだ。大神官様から話は聞いている。勇士様が魔王を倒す助けとなろう。勇士様なんて恥ずかしい。やめてくれよ。普通にハロルドでいいよ、仲間なんだし。ではハロルド、これから頼む。君の名前は？マシャです。悪いな、こいつ人見知りなんだよ。もしかしてあまり他人と交流した経験はないのかな？うん。やっぱりそうか。懐かしいな。私も神殿に引き取られたばかりの頃は君と同じような状況だったよ。こういうのは慣れだ。私とたくさんおしゃべりをしよう。よろしくな、マーシャ。よろしく、テレーゼ。ハロルドさん、どうされました？いや、なんでもない。この教会にだけ流れるきな臭い BGM、 そしてさっきのここの回想シーンからの冒頭の心臓麻痺が原因、心臓発作が原因で死んだ、そして蘇ったハロルドくんが過去のハロルドの自分の記憶がない、すべてつながってきた。あれ、戻れば戻るほど敵弱くなるのか。これってあれか、俺たちのふるさと。おー、ハロルド、よく帰ってきたな。マオタバズの旅は大変だって聞いたぞ。せっかく帰ってきたんだ、ゆっくり休んでいきなさい。ありがとう。でも俺何も覚えてないんだ。多分お父さんやお母さんのことも覚えていないんだ。あの、死に戻りっていうか、その蘇生ってそういうことなんだよ。マーシャ、ハロルド、帰りなさい。ん？二人ともどうしたの？なんだかいつもと様子が違うけど。なんかずっとマーシャの機嫌が悪くて。え？別に何でもないから心配しないで。そう、無理しないでね。しんどくなったらいつでも帰ってきていいのよ。え？あ、じゃあやめときます。おい、何かあるみてえだな。確信に触れるものがあの井戸にあるっぽいぞ。ストーリーの確信に触れるものが。ハロさん、お帰りなさい。福さんの様子は村のみんなで見てるから安心してマウトバスに行ってくださいね。あんた誰かね。もう福さん、お孫さんのハロルドさんですよ。これは私の孫じゃないよ。早くこの家から出てってよ、これ。ごめんなさいね、ハロルドさん。最近は意識がはっきりしていたはずなんだけど、ボケが進んでると見せかけて本当にハロルドじゃないんだよ。祖母の知っているな。別人なんだよ、見た目はそっくりでも。そういうことだろ。記憶は受け継がれないんだ。別人格なんだよ。俺が勇者になるなんて思ってもなかったな。この力でみんな助けることができるなら俺は戦おう。ただマーシャもついてくるって言いそうだよな。マーシャの魔法の実力は高いから心強くはあるけど、勇者は生き返ることができるからいいけど、マーシャはそうもいかないからな。もしマーシャが危険になったら命を懸けて守ろう。ハロルドさん、どうかされました？いや、なんでもない。だからマーシャが気づいたのは、あ、ここにも時間短縮覚えとこう。あ、違う、これ時間延長だ。は？延長なんてものもあるんだ。ちょっと分かんなくなってきたな。延長するケースも出てくるのか。ちょっといろんなエンドがありそう。ちょっとなんかあれだな、思ったよりもただの変わり種 RPG だろうと思って始めたんだけどさ、思ったよりもストーリーが重厚っぽいというか、なんか結構シリアスな感じがするぞ。だからマーシャは幼なじみだからこんなにも気づくのが早かったんだ、俺が別人になってるってことに。え、作者の一人ごとが急に現れた。いろいろ作りたいゲームのアイデアが溜まってるんだけど、ネタかぶりしてパクリみたいになっちゃったからどうしようって思いながら作ってるよ。でも作りたいからしょうがないよね。既存のゲームや漫画にいた設定のやつがあっても怒らないでよね。英雄ジークスキルの功績。英雄ジークスキルは数多の魔物を退け人類を救った戦士である。凶悪なゴブリンの群れの討伐、一晩で国を滅ぼす力を持つ邪竜の討伐、魔王の復活により凶暴化した魔物の討伐、その他数え切れないほどの功績を持つ彼こそ勇者にふさわしいと言われていたが、魔王軍勢との戦いで命を落とすまでついぞ勇者の剣を引き抜くことはできなかった。なんで俺は勇者の剣を引き抜くことができたんだ。勇者の剣ってなんだ。教会とつながっているのか。教会の蘇生術。教会の蘇生だってな、教会でしか蘇生できないんでしょ。なんか教会がさ、勇者の剣を管理していて裏でつながっているみたいなことないか。おい、怪しいなっていう設定とかも、もしかしたらどっかで使い古されているのかもしれない。だからパクリかパクリじゃないかっていう、その先に誰かが使っていた設定とかっていう話をしだしたらどこまでも遡ることができるから、結局、おー、ハロルド、魔王討伐は順調かね。しかし未だに信じられんの、こんな偏僻な村から勇者が生まれるとはの。言い出したらキリねえからな。リンゴのような果実が、ちょっと待ってくれ、危なそうだこのリンゴ。あら、あなたが新しい勇者。うん、前より子供ね。私は初代勇者と共に戦った魔法使いよ。もう千年は昔になるかしらね。悪いけど人間の争いに関わる気はないわ。私は世界中を守りながらのんびり暮らすと決めているから。かわいそうな坊や。かわいそうな坊や。勇者の剣が刺さっていたこの岩、勇者の剣を抜いてしまったがゆえにあなたはかわいそうと言うんですね。初代勇者トールの墓だ。食べてみる？え？
何なんだよ、やっと楽になれると思ったのに、なんで死んだ後もこんなに苦しまないといけないんだ。ん、この怪物確か毒なんだよね。もういっそ。なるほどね、これ毒なんだ。死んでしまうとは情けない。目覚めよ、選ばれし勇者よ。戻ってきちゃったー。で、ここは滅んだ街で入れなくて、これは魔術師の、なんだこれは。おい、なんだこの廃屋は。メモがある。何かの研究資料。ねえ、これさ、魔術師がさ、悪いやつと思わせてて実はいいやつだったっていうオチなんでしょ。俺知ってるぞ。はい、マジックウォーター。ねえ、悲しい BGM が鳴り響いてるからさ、絶対なんかこれ確信に迫る。ねえ、ストーリーの確信に迫る。なんだこれは。ディスペルハーブか。絶対ストーリーの確信に迫る何かがここにあると思わせといて何もないのか。何かの、ねえ、研究資料があるだけで。ジグのようだ。まあこの手の類は本当はいいやつっていうのがよくある話。お、なんだここは。この部屋はなんだ。なんでだろう、すごい引きつけられる。え、死んでしまうとは情けない。あー、死んじゃったー。まあとりあえず入れるとこ全部入ったかな。じゃあ行きますか。レベル上げる意味とかあんまなさそうな気がしてきた。なんかストーリーが大事な。てかここの休憩もさ、時間多分取られるんだろうな。もう10分切れてるから関係ないけど、ここは洞窟内の魔法動物するどのコーナーで大事なことは言ってなさそう。あー疲れた。宝箱、ハイポーションね。こういうのも一応覚えておこう。ハイポーションだったら取る価値なさそうだな。てかなんか戦闘は多分これ勝ちそうだよな、別にレベル上げたりしなくても。雑魚がこの弱さだから。しかもさ、俺たちさ結構すげえ技覚えてんだよね、あのスキルとか魔法とかで。これスキル欄見たらわかるんだけど、結構すげえ技いっぱい覚えてんのよみんな。だから多分レベル上げる必要はなさそう。もう嫌だ、痛いよ、怖いよ。僕が勇者になれるなんて夢みたいだって思ったけど、もうこんなの嫌だ、うちに帰りたい。ハロさん、どうされました。いや、なんでもない。まあ行った。ちょ、やめろやめろやめろ。もうてかもう戦う必要ないから逃げよ。あ、逃げれないんかい、めんどくさいな。やばい、てかこいつら死んだら危な。こいつら死んだらだって蘇生できないんじゃなかったっけ。え、そういう設定だよね。ってことはさ、あ、やっぱりない。危ね、こいつら死んだら二度と生き返らないぞ多分。ほら、蘇生魔法ないもんだと思った。話の流れからしてそういう、あ、でもそうなってくると難易度結構跳ね上がるか。確かに、だったら戦闘した方がいいか。スパークで、ウィングとか打てば多分勝てるでしょう。意外と落ちなかったりする感じ。あー、 OK、 ナイス。レベル上げた方がいいのかな、ちゃんと。だとでも10分。あ、王妃様がいるわ。で、下の方が見たかったんだけど何もなかった。あ、覚えておこう、これ。時間延長術式はここだよ。ただ延長なのか短縮なのかよくわからない。どっちがいるんだ。延長はここにあるんだな。どんどんレベル上がっていく。王様が来てくれたな、安心だ。やっぱりすごいな、姫様は。俺たちが数人がかりで倒していた魔物を一撃で。あなたたち、この前はありがとう。おかげでまた戦えるようになった。魔王城へ向かうのね。これぐらいしかないけれど、よければ魔王討伐に役立ててちょうだい。おお、ありがとう。いろいろゲットした。プロテクトどうのこうのはマーシャかな。プロテクト、あー、でももともと結構防御力高いんだな。まあでもこれか。で、パワーグローブは、あ、装備してるから、じゃあテレーズか。ここだね。 OKOKOK。 で、時間延長術式ここにもある。時間延長術式のがなんかこいつデスしてきそうで。いや、立派な剣が落ちてる。永遠の剣を手に入れた、こんなところに。でも待って、勇者の剣あるんだけど。永遠の剣今更もらったところでじゃない。何これ、大事なものってわけじゃないの。永遠の剣だ、ここか。いや、装備できない。え、あ、ルキウスが永遠の剣を装備できる。は、
ちょっと待って、おかしい。しかもルキウスのステータスっておかしくない？そもそも最初から言ってたよね俺。ルキウスってなんかさ、ステータス攻撃力バカ高くてさ、こいつ僧侶っぽくないんだよな。僧侶ってなってるけど、おいちょっと待て、 HP も多いしおかしいと思ってたんだ。これ絶対繋がってくるぞ。そういうことなんじゃねえのか。あ、また時間延長だ。延長はいっぱい手に入るんだな。時間延長知識っていうのは、蘇生可能になるまでの時間を1分増やす。あ、これ今使うと、例えばあのもう右上がない、あの切れてるから数字が関係ないけど、右上の数字がまだカウント残ってたら、これ使うことで1分延長できるってことか。そういうことか。この魔王は本能的に人間を滅ぼそうとする怪物でいいんだよな。それだから何か気になることでもあるのか。いや、会話できないタイプの魔王なんだなって思っただけだ。倒そう、この世界の人たちのために。あー、絶対トゥルーエンドにはいかないやつだこれ。まあとりあえず戦うか。まあ一旦殴る。ダーク極み。まあ味方全体のなんか魔法防御とか上げとこう、怖いから。で敵の防御力ダウンとかもいいな。ライト、あーまあ置きヒール極みしとくのもありか。待って MP があんまないから置きヒール、あーでもやっといた方がいいか、危なそうだな。で魔法防御力アップをもっぺんかけよう。これで敵の魔法は2段階上げることによってだいぶ耐えれるようになって、素早さこっちの方が上なのか。 OKOKOK。 あー通常攻撃してくるんだ、なるほど。通常攻撃系か。一旦メガヒール、まあメガヒールでいいか。メガヒールでテレーゼで防御力アップ、こっちを打たないといけないね。じゃあで攻撃力ダウンも打とう。俺たちやられたらもう終わりだから丁寧に戦わないと。何これ、はこんなの、なんで覚えてんのこんなもの。マーシャなんでこんなの覚えてんの。まあ、とにかくじゃあ打とう、せっかくだから。はなんでこんなすごい技魔法、まあ、うわーマーシャなんでこんなの覚えてるのマジで。どういうこと、マーシャは何者なの。わけがわからない、わけがわからないけど、一旦ハイポーション防御アップオールヒールでいいか。で弱体化ポーションでもいいけど、ハイマジックウォーターをマーシャもっぺん打とう。で防御2段階上がったから耐えれるはず、敵の攻撃力も下がってるし。マーシャあの技をもっぺん打ってくれ。やばいか、でも魔法防御2段階上げてるから、おーいいよ、ナイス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 、結構いい感じに回ってんな。いやこれもうハロルドがハイマジックウォーターをマーシャに使おう。もうマーシャが一番強いからなんか知んねえけど、だったらでここも弱体化ポーションをぶん投げて、で攻撃力多分弱体化ポーションで下がるから防御力も下げて、防御力まあ下げていいか。であ MP 回復こんなんできるんだ、使うか。はい、マジックウォーターで1000まで回復して、で弱体化ポーションでそうだよね、全部下がって、あ MP90 しか、あでもこれでほぼ勝ちじゃね。これで何この怪獣って、あこれ強そう。毒を直したい、ディスペルこうか。そんでこれじゃない、開始させんのなく、いいダメージだ。まあ、ハロルドは勇者の剣持ってるからな、そりゃな。うわーい、おー極大魔法がなんで撃てるんだマーシャ、わからないけどありがとう、覚えててくれてありがとう。そして剣必殺技、そうだね、剣部でこれ撃って、まあ一応回復しといた方がいいのか、ライトとか効くのかな必殺技。ああじゃあまあメガヒールをテレーゼでいいか。でここをまた MP をハイマジコーターで自分で
溜まったらまた。うおー、ハロルドが強すぎる。ハロルドでよかったんだね。ハロルドが頑張ればよかったんだね。マーシャも極大魔法も強いけど、5万の経験値、これで終わりだ。やった、これでやったな。ここまで長かったですね。とはいえ魔物はまだ残っていますから、気は抜かないようにしなくては。あ、帰るまでが遠足だよな。遠足ってなんだ。あ、そっか、この世界にはない文化なのか。家に帰るまで気をつけようって意味だ。あ、異世界転生者なんだ。あ、なるほどな。怪我があったら言ってくださいね。治療しますから。魔王の影響で凶暴化した魔物も倒し切ったし、これで世界も平和になったな。そうだね。あの、マーシャ？何？その、なんで怒ってるか教えてもらえないかな。俺とのペアリングも外しちゃってるみたいだし、何か気に障ることしちゃった？ペアリングだってことはちゃんと覚えてるんだね。あ、当たり前じゃないか。ねえ、私が怒ってると思ってる？え、違うの？だってずっと不機嫌そうな顔だから。やっぱり違うんだね。ま、しゃ、なんて。あなたは誰？顔も声も匂いも力もハロルドのまま。でも全然違う。喋り方が、癖が、考え方が何もかも違う。テレーズとルキウスは気にしなかったみたいだけど、小さな頃からずっと一緒だった私を欺けると思った。今はとにかく魔王を倒さないといけないと思ってたからずっと我慢してた。あなたは一体何なの？ハロルドどうしたの？はそうだよな。やっぱり騙せるわけがなかったんだ。記憶を引き継いでいるとはいえ、僕とハロルドさんは全く違う人間なんだから。やっぱりそうなのね。本物のハロルドはどこに行ったの？死にましたよ。目的は何？どうしてハロルド？僕が殺したんじゃないですよ。よく考えてみてください。こんな RPG みたいな世界だとしても、一度死んだ人間は生き返るわけないんです。そんな。ああ、そっか。ごめんなさい、今あれ思い出せなくて。あなたのその顔は泣くことを我慢してる顔ですよね。ハロルドさんはあなたのことが大好きで、あなたのことをよく見ていたはずなのに、思い出せなくてごめんなさい。あなたが知っているハロルドさんは亡くなりました。もう何度蘇生しようとこの体に戻れません。大丈夫です。僕も一度死んだ身なので、あなたが罪の意識を持つ必要はありません。だからどうかこの体を蘇生不可能な状態にしてください。ハロルドさんの体を解放してあげてください。私はハロルドさんはあなたに生きてほしかった。幸せになってほしかった。だからどうか長生きしてください。ごめんね。あなたは誰？まあ、そしたらこの時間内にクリアすれば変わるんじゃねえかって。で、見てもらったら分かる通り、あの、普通に倒せたじゃないですか。多分、普通に突っ込めば、この10分以内に行けると思うんだよ。で、10分以内に行けば、待って。一応、これ取っとくか。で、これをなんでルキウスが装備できるのかとか、いろいろまだまだありそうではあるが、時間延長しとく？これ多分使ったら、ほらね、10分に戻った。そういうことだと思ったよ。あ、ここでもそうじゃない？これ時間延長できる。本当はこの時間延長とか使ってギリギリになるぐらい何かやることが多分あるんだけど、それをせずに、いきなりこの時間内で、倒すとどうなるのか。さあ見してくれ。このエンドはどうなるんだ。さっきみたいに、ただ気をつけろ、防御を上げて、で相手の攻撃力を下げて、魔法防御力を上げて、全員生存しろ、ちゃんとな。この世界で死んだら生き返れないから、ちゃんとバフをかけて、で殴って、ハロルドは防御2段階上げる、攻撃力2段階下げる、魔法防御力も2段階上げる。確実に落ちないように、相手から攻撃されてもダメージ受け、ダーマーシャがーマーシャ。はなるほどね、なるほどね、なるほどね。